皆さんこんにちは、カイロレンです。今日はですね、ちょっと一冊紹介したい本があります。失敗の本質という本なんですけども、いろんな人の書評がついていますが、小池百合子さんも含め、この本の主題は何かというと、本は何がまずくって、何が悪くって負けたのかっていうのを分析して、今に生かそうという趣旨の本です。書かれたのは1980年代ですけども、今でも当てはまるようなことがありまして、すごい勉強になりました。今回はですね、この本に書いてあることを通して、今の日本の医療現場が抱えている問題点っていうのをちょっとね、考察していこうと思います。今回は、ガダルカナル島の攻防戦をちょっと参考にして、まず、ガダルカナル島の攻防戦なんですけれども、1942年のね、8月7日に、まずアメリカ軍がガダルカナル島へ上陸して日本軍が作っていた航空基地を奪い取ったことから始まります。で、その作戦の背景をまず話したいんですけども、真珠湾攻撃開始、ほぼ直前期まで、日本の陸海軍はそれぞれ方向性がね、違っていたんですよ。例えば海軍は太平洋で積極的に攻勢をかけて、アメリカ軍隊を核攻撃破して、ハワイとかオーストラリアへ拡大していくっていう方針だったんです。他方陸軍はですね、インドと中国で持久戦を行い、既存の占領地域を確保しておこうという戦略だったんですね。その方向性が乖離したまま開戦に至ったんですが、南方作戦がうまくいっちゃったので、じゃあ陸軍も、みたいなことを考え出したわけですね。そういった雰囲気ができている中で、ミッドウェー海戦に負けて、一旦ちょっと南方に進出する作戦に直そうかってなっているタイミングで、ガダルカナルの戦いが起きたっていう感じなんですね。攻防戦の経過なんですけども、その同じ42年の8月10日にですね、2000人の一騎支隊にまず奪還命令が下るわけですね。その時いたアメリカ軍は海兵隊を中心として1万3000人だったそうなんですけども、大した人数はないと甘く見積もって、まずその一騎支隊の先遣隊900人を8月18日に上陸させて攻撃を行わせるわけですけども、早々に失敗するわけです。8月の19日あたりの残りの一騎支隊が突撃するわけですけども、これもやっぱり兵力に勝っていて、しかも飛行場をすでに整備し終わっていて、自分たちの航空機を持っている米軍にめちゃめちゃにね、粉砕されてしまうわけです。一騎支隊による攻撃が失敗したので、これはいかんなとなった日本軍はですね、第1回の総攻撃を行うことにするわけです。ただその総攻撃も一筋縄ではいかなかったですね。動員された兵力は陸軍5400人、海軍200人、高射砲2門、野砲4門、3砲6門、速射砲14門、食料に約2週間分ほど持っていったそうなんですけれども、ガダルカナル島の周辺のね、制海権、制空権がすでに米軍に握られていたんですよ。物資を輸送しように大きな輸送船の昼間にガダルカナル島に近づけるのが難しくて、それよりも小さな駆逐艦によって輸送を行うというのを繰り返すようなことになったわけですね。それで陸軍は不満を感じて、任務遂行よりも自分たちの艦船の保全を第一としているんじゃないかとか、敵の空母や戦艦大を攻撃の目標としているじゃないかとか、海軍が敵の輸送船を撃沈して、敵の補給をね、妨害しようという意図が見られないとかいうね、不平を生んでいたわけですね。要はそのガダルカナル島の攻防戦の時期になっても未だに陸海軍が協調していませんでしたということなんですけども。でその状態で、アメリカ海軍1万6000人に対し、合計5600人ぐらいをぶつけることになったわけですね。で、夜間に奇襲をかけて飛行場を奪還しようとするわけですけども、このように補給が守らなかったので、ろくな重火器がないのですよ。で、火力が少ないので、ある程度防衛線はぶち破ったけれども、結局、アメリカ軍の火力に押されて失敗し、大損害を被ったって。しかも、その攻撃に結局参加したのは3000人、生存者1500人。最初派遣したのが、
陸軍だけでも5400人いたじゃないですか。なんで3000人減ってるかっていうと、密林の中で互いの連絡が取れずに、しかも夜間の奇襲だったんで、一部参加できずにいる密林の中で迷子になってるような部隊があったそうなんですね。対するアメリカ1万6000人ですから。そして、第1回の総攻撃が失敗した後に、さらにアメリカ軍の方は海兵隊4000人が追加で派遣されて、2万人近くなっちゃったんですけど、日本軍はこのままじゃまずい第2回総攻撃をぶちかますぞつって、今度は第2師団を主力として、歩兵約17500名を動員して、さらに予定で火砲176門、弾薬0.8回戦分、食料2万5000人分、30日分を運ぶことにしていたんですけども、たださっきも言ったように、制空権、制海権がすでにアメリカ軍に握られてるわけですよ。駆逐艦より小さいボートの輸送もうまくいかなかったのに、大型の輸送船を動員してみました。当然のことながら、上空から砲撃を受けて、船が沈んで、予定の兵員は全面上陸はできたものの、食料は2分の1程度とか、弾薬は予定の1、2割程度とか、火砲はたったの38門で、10号になってはわずか2門という補給がズタズタになって、予定通りの火力だとか食料が調達できないまま作戦決行に移るわけですよ。また前回と同じように工場が奪還するために奇襲をかけようということになるんですけども、それも当然火力と兵力に勝る米軍に押し返されて失敗に終わると。これもある意味現在の日本の情勢のデジャブを感じるわけですね。例えば COVID-19 パンデミック今続いてるじゃないですか。収束しなければいずれ重症者が増えてICU が満杯になるわけですよ。例えば ICU っていうのは病院にもよると思いますけども、救急科が管理する ICU と麻酔科が主に管理する実務の ICU っていうのが2つあるんですよね。で、COVID-19 の重症者でもし救急の ICU が満杯になりつつある場合はですね、やっぱり病院全体として統合して対応しなければいけないんですよね。術後 ICU に転入されるっていうのは想定される状況なのですよ。ところが麻酔科側の ICU は責任者だとか管理職、それは嫌だと思う。うちのスタッフにも感染リスクを持たせるのは嫌だと言い出して、協力を渋り出すと。確かにその気持ちはわからないでもないですけど、こうなった以上は、あるいはこういうことが想定されている以上は、みんなで一緒に何とかしようよって言ってるのに、ちょっと、初めっから頭ごなしに首をここに振っていると。互いの部署とか組織の都合を持ち出して、共通の目標に向かって協力して動けないと。そういったのが今でも日本の医療現場では見られているわけですね。あとは、日本軍っていうのは兵站の線の維持、前線の補給に軽視しがちだと言われていたんですね。補給線を守ろうという発想がないから、ガダルカナルへ輸送船は容易に敵の砲火とか航空攻撃にさらしちゃって、予定通りの物資が届けられずに苦戦すると。例えばインパール作戦にしても、補給なんかどうでもいい。敵軍から奪い、現地で今日調達しろという上級感を言い出してたっていうことですから、現代の日本の医療現場に例えると、補給イコール、医療スタッフへの給与、手当ですね。COVID-19 にしても危険手当を出さない。残業しても残業手当は6人でない。そういった手当を絞ったまま、みんな前線で頑張れよ、頑張れよと言ってるわけですよ。ガダルカナルインパールの場合は餓死者とか戦死者という形で人員が抜けているわけですけども、現代の医療現場の場合はですね、燃え尽きて離職するとか、大量に不安で離職すると、そういったので人が抜けていくわけですよ。じゃあどうするかというと、病院側はまた新しい人員を新卒採用で補充すればいいやって考えてるわけですよ。ガダルカナルも同じパターンでして、総攻撃が失敗したからまた新しい兵力を投入しよう。失敗したからまた次投入。範囲の中で言うと要は兵力の逐次投入を繰り返しているわけですよ。
ガダルカナルにしろ、インパールにしろ、その他ミッドウェイ回線、レティオヒ回線、ソロモン沖回線にせよ、航空機とか戦艦とかをね、失うのと同時に、戦闘員も失ってるわけですよ。で、当然その中にはベテランも含まれてるわけです。欠員を補充するために、日本の若い人をね、徴収していくわけですけども、その人たちにね、教えられるような教官が不足してるんですよね。ベテラン戦闘員も演出するわけだから。経験がまだしも訓練もろくにね、積んでないような新人がどんどん前線に補給されていって、ギャップを埋めるために前線の司令官は何やったかというと、レイテオヒ回線の場合はですね、特攻隊を組織して、それでなんとかアメリカ軍を食い止めようという、いわゆる作戦の移動に出るわけです。まさに日本の医療の現場もそういう風になりつつあるじゃないですか。とりあえず、新卒の連中を確保すればいいやってなって、府県ごとに一就学資金という奨学金制度を設けて、これだけ地域で残って働いてくれれば、貸与した学費がチャラにするから、そういうのをやってる若手を売り上げにでも引き止めようとしてるわけですよ。ただし、その地域に病院に残っている上級医は相対的に少ないし、全員が全員ね、指導上手、教育上手とは限らないんですよ。若手の教育がうまくいかないと。ガダルカナルの場合も、兵力、蓄字投入と野戦による奇襲攻撃、同じような作戦を繰り返してきたわけですよね。何がまずかったのか、何が失敗したのかっていうのを特に分析せずに、そしてその分析して次に生かそうとしようともせずに、同じことを繰り返していると。それ、今の日本の医療現場そのままじゃないですかね。先の大戦の失敗を生かせずに、同じようなことをね、21世紀に入っても繰り返しているっていうのはね、避けないんじゃないかなって僕は思っています。今回は、なかなか事前に原稿を用意することができずに、言ってることがまとまらなかったと思いますけども、ご視聴ありがとうございました。それではまたよろしくお願いします。Twitter フォロー、チャンネル登録、高評価も忘れずによろしくお願いします。それではまた。